折り紙と紙テープを使って簡単に作れるミノムシと、あと赤とんぼですね。こちらの作り方をご紹介していきます。まずはミノムシの方から作ります。この折り紙を縦半分に切ります。縦半分に切りました。次にこの1枚を使います。この折り紙を裏返してどこからでもいいので円錐状に丸めていきます。円錐状に丸めました。太さと長さはお好みで大丈夫です。折り紙の末端のところにボンドを塗って接着します。ボンドで貼り付けましたら、次にこの折り紙の一番上の高いところ、ここが角張っている状態なのでハサミで丸くします。はい、このような感じで少し丸くなるように切りました。次に紙テープを使っていきます。紙テープをだいたい5センチぐらいの長さ、5センチぐらいの長さで切ります。切ったら紙テープの上の部分にボンドを塗ります。塗ったら筒の下のところに貼り付けます。紙テープを切ったものを貼り付けました。紙テープの長さを5センチとお伝えしましたが、実際はお好みの長さでじゃんじゃん切っちゃってください。紙テープがあれば他の色でも使って作ってみてください。枚数も色も長さもお好みの長さでもので作ってください。次にこれにボンドを塗ってで接着していきます。同じように塗っていって、そして貼り付けてください。下の方に貼ったら上の方にずらして徐々に上に上にと貼っていってください。このような感じで上の方少し残して貼り付けていってください。上の部分を少し残して下の方に紙テープを貼りました。でそうしましたらお好みの紙テープどちらでもいいので、これをまた5センチか7センチほどに切ります。切りましたら今度はこれを縦に切ります。だいたい半分で大丈夫です。切りましたらこれをまたさらに半分に折ります。折ったら帯の末端の方、端っこの方にボンドを塗ります。ボンドを塗ったら先ほどのこちら、上の部分を弧を描くように丸く切った方、こちらに接着します。できるだけ弧の一番頂点の部分、一番高いところに接着してください。次に白い紙を使います。何でもいいです。何でもいいので白い紙を使います。この紙に円を2つ描いていきます。コンパスの幅は1センチで作っていきます。円を2つ描きましたら、これをハサミで切ります。ハサミで切ったら、ペンでこれに目を描きます。ペンで目を描きました。そしたら貼り付けます。最後に貼り付けた紙の帯、その下あたりにボンドを塗ります。塗ったら貼り付けます。こんな感じでミノムシが出来上がりました。紙テープを使う枚数や色でも個性が出ますし、目の表情を変えることでもこのような感じで個性を、表現することができると思います。次にトンボの方を作っていきます。まずは赤い紙テープを適当な長さに伸ばします。伸ばしたら切ります。切ったら紙テープの半分ほどを紙テープが半分になるように折ります。こんな感じです。折ったこの先端の方、末端の部分、ここが角張っている状態ですので、これをハサミで弧を描くように切ります。
次に半分に折ったところからだいたい2センチほど開けて5ミリ程度の切れ込みを1箇所で、もう反対側にも入れます。次にこの先端の方をぐるりと丸めて、このように先端を丸めたらまたちょっと伸ばして末端の端の部分にボンドをつけます。ボンドをつけた状態でこれをもう一度先ほどの切れ込みを入れた根元あたりに貼り付けます。このような感じです。で、次に白い紙テープを使います。白い紙テープをトンボ本体と同じぐらいの長さですね。同じぐらいの長さになるように切ります。だいたい同じ長さのものをもう一つ。紙テープを2本切ったらこれを半分に折ります。半分に折ったら細長い楕円を描くようにハサミで切ります。先端の部分は尖らせるようにします。もう一枚も同様に半分に折って、そしてまた細長い楕円を描くように切ります。で、もう反対側を切る際は包丁のような形で少し曲げて切ります。あとはこれを開いて、まずは楕円状に切った白い紙テープの真ん中にボンドを塗ります。ボンドを塗ったら5ミリの切れ込みを入れた少し下あたりに貼り付けます。もう一枚も同様にボンドをつけて、包丁のような形に切った方を下にして、1枚目の紙テープの少しばかり下あたりに貼り付けます。で、そうしますと、前を見るとこのような感じに曲がってますので、白い紙テープをちょっと上の方に持ち上げます。このような感じの見た目になります。最後に先端の方、このように丸くした部分、ここの真ん中あたりに、真ん中あたりをですね、ハサミで切ってしまいます。そして軽く少し斜めにすれば、これで赤とんぼの完成です。最後にミノムシの飾りの方で、このような折り紙を使って枯葉などを作って、このミノムシの上あたりとかに貼り付けるのもいいのかなと思います。これは壁面飾りなどの飾りのテーマに合わせて作っていただければと思います。これで簡単に作れるミノムシと赤とんぼの完成になります。いかがでしたでしょうか。壁に貼り付けるとこのような感じになります。ミノムシ自体が結構サイズがありますので、葉っぱにつきましても4分の1サイズとかやや小さめな葉っぱではなく、折り紙1枚をですね使って貼り付けてもサイズ感としてはいいのかもしれません。トンボにつきましても大きさはお好みで、小さいものだったり大きなものだったりとシチュエーションに合わせてサイズをいろんなものを作っていただければと思います。それでは今回はですね、紙テープと折り紙で簡単に作れるミノムシと赤とんぼの作り方のご紹介でした。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録と動画の高評価もお願いします。